さかねフラワーチャンネル始まります。いつもご視聴ありがとうございます。感謝します。今日はちょっと曇り空なんですよ。またダイソーに行ってまいりました。そしてたくさんもみの木とかいろんなものを買ってまいりましたので、それでドアスワッグ、まあクリスマスも近いですし、ヨーロッパに行った時ね、なんていうんですかね、本当に素人さんなんですけれども、綺麗にね、窓際とかそれからドアにね、クリスマスの飾りがいっぱい飾ってあるんですよね。それは外で外から見てね、道行く人のために飾っているそうです。皆さんもぜひ、まあパーティーとかお友達に見せるのもいいんですけれども、ご近所さんに見せるためにドアスワッグをかけてみてはいかがでしょうか。それを今から作りますので、ぜひご覧ください。そしてよかったらチャンネル登録をよろしくお願いいたします。愛あるコメントもお待ちしています。ダイソーへ行ってね、たくさん買ってしまいました。もう本当に1万円近く買ってしまいました。たくさん作る予定にしております。あの方この方、いろいろお世話になった方、ちょっとお返しに作ってみようかなと思っております。何点も買いました。あら、クリスマスなのに何点、お正月じゃないんですけれどもね、洋風な感じにまとめて、リサイクルいたしました。たくさんリサイクルいたしましたよ。たくさんのマル秘がありますので、どうぞ最後までご覧ください。リサイクルその1、ポインセチアがちょっとね、安っぽいというか、ボリュームがないので5輪を3輪に作り直しました。そしてマニキュアのゴールドを装飾したり、ペンでちょっと陰影をつけました。そうするとね、高級店の造花屋さんですね、そのようになりますから、皆さんもぜひここのところは真由美先生を真似してくださいね。本当はね、ゆっくりしたいんですけれども、15分にまとめるのも本当に編集が大変でございましたので、早送りでございます。真由美先生はたくさん動画を出していますので、そちらの方からゆっくりとポインセチアのコサージュ作りとか、リボンとかいろいろ出しておりますので、たくさん他を関連してね、見てくださると助かります。概要欄にね、いっぱい動画を貼り付けておきますから、そちらの方もご覧になってください。リースを作るよりはドアスワッグの方が難しいですね。なんかね、束ねてるだけだから簡単そうに見えますよね。だけど一つ一つね、しっかりと留めないといけないので、グルーガンを使ってもよし、それからワイヤーとペンチでしっかり留めるもよし、その方のね、やり方っていうか、やりやすいようにすればいいと思いますよ。私も花束風にね、したかったんですけれども、そのようにすると皆さんよくわからないので、一つ一つ丁寧に留めては、グルーガンで留めたりワイヤーで留めたり、途中途中で写真を入れたりしながら、なるだけ
なるだけ皆さんに分かりやすいように動画編集しているつもりでございます。何かね、分からないところがありましたらコメントとか、それからまたねリクエストいただけたらとっても嬉しいです。今ユーカリを入れておりますね。やっぱりグリーンをねうまくミックスさせる、そこに偏らないように奥行き感を出したりするために奥に入れたり上に乗せたりとか、そしてこれは造花ですから本当に助かりますね。ワイヤーが自由自在です。でもワイヤーね切るのにこのペンチで切っておりますよね。なかなか普通のハサミだと壊れちゃいますから皆さん気をつけてくださいね。なんか歯を食いしばってキュッとこう切らないといけないので結構肩こりますよね。皆さん、見るのについていけてますか？リフォームというか、リサイクルといいましょうか、パート2はですね、難点をね、ちょっとこう洋風な感じにね、まとめました。切ってちょっと丸くしただけの話なんですけれどもね、難点じゃないような、難点じゃないっぽく見えるようにいたしました。ぽくぽくですね。それからポインセチアの裏の方をね処理しておりますね。そこもね見えないからといって
雑にしないで、たっぷりとねボリュームをつけないと飾った時にちょっとおかしいんですよ。それからリサイクルその2、ダイソーでね、なんかこれ何の袋かよくわからないんですけれどもね、リボンがもうねクリスマスのリボンがほとんど売り切れてなかったんですよね。だからこれをくしゃくしゃっと切りまして、ナチュラルな感じがねいいかなと思いまして、ちょっと埃っぽいんですよね切ったりすると。でもこれをつけるととってもナチュラルっぽい感じができましたね。造花なんですけれども、透明からはね本物かななんて見えるような雰囲気になってきております。この辺ねワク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 しております。早く編集して投稿しなくっちゃって思っております。まゆみ先生はこういうデザインするのはパッパッパッとできるんですよね。だけど編集がとってもとっても大変なんですよ。ちょっとでもよかったらグッドボタンをお願いしますね。そしてそしてチャンネル登録していただけるととっても励みになります。70代のフラワーデザイナーです。今日はダイソーで購入して超簡単ドアスワッグでした。表に出て早速前の古いリースを取り除きました。そしてかけてみましたら本当に自画自賛、あ、とってもおしゃれなんて勝手に思っております。それでは皆さんごきげんよう。チャンネル登録よろしくお願いいたします。失礼いたします。